ワンパーということで、フェラガミ実況、カナさんルートを続きのやっていくんですけれども、いや、前回ね、コウセイくんが、まあ、野中くんを救った影響なのか、どうなのかわかんないんですけど、その野中くんのね、なんかネガティブな魂にやられたのかどうかわかんないんだけど、ちょっとね、冷たい感じというかさ、なんか、読み返しますか？ね、ネガティブな感じになってたんだけど、まあ、カンナさんがね、お見舞いに来てくれて、まあ、今、なんとかなってるという状況ですね。まあ、ここら辺ちょっとどうなっていくのかというところで、じゃあ見ていきたいなと思います。うまい。俺が希望した通りのオムライスだ。やっぱ好きだ。このオムライス。なんか月が綺麗みたいな感じだな。意外でした。まさか私のオムライスを食べたいって言ってくれるなんて。もうこれはあれじゃないですか、間接的な好きってやつじゃないですか。でもちょっとではなくて、結構嬉しかったですよ。いいね、ニヒヒ多用してくれんのありがて。ニヒヒ成分がマジ助かるわ。さて、それじゃあ片付けちゃいますね。高峰さんはおとなしく寝ててください。まだ本調子ではないんでしょ。そうだな。今日は意地を張らずに甘えさせてもらうよ。はい。あ、夫婦バージョンもあんだ。ちなみに確認させてほしいことがあるんだが、なんで秋月さんが来てくれたんだ。普通に考えたら望みが来ると思ったんだけど。それは。うん。望みの性格なら人任せにはしない気もしたんだけど、秋月さんがわざわざ来てくれたのは、何か必要があったからじゃないのか。ああ、魂関連というか。はあ、うん。妙なところで鋭いですよね、高峰さん。まあ、鋭いというか、カンナさんなかなか来ないからね、こんなところに。まあまあ、何かあるんだろうなっていうのはあるよね。ってことは、やっぱ何かあるんだな。気づかれないよ。まずは確認をするつもりだったんですが。おう。まだ可能性なのですが、高峰さんの不調の原因は魂が衰弱していることが原因かもしれません。へえ。魂の衰弱っていうと、まさか俺のタイムリミットが近いのか。落ち着いてください。今回は神による裁きとは別です。あ、別なんだね。魂の衰弱っていうのは、言葉通り弱ってるって解釈でいいのか。原因は一体と、一つ思い当たることがあった。まあ、野中くんの件だよね。もしかして野中くんの影響が今頃になって出てきたのか。おそらく。マジか。じゃあもうそういうネガティブな魂に触れられないよね、今後ね、あんまり。さっきの言い方だと、確定はしてなさそうだったけど、どうやって調べるんだ。私は死神ですから、肉体的接触をすればわかるんですけど。なるほど。おー、なんか新しい、なんていうのかな、大義名分が出てきましたね。肉体的接触をすればわかるんですね。なるほどね。けど調べるのは魂なわけで、はい、握手するとか浅い接触ではよくわからないわけで。はあ、ふむ。つまり何かしらの深い接触が必要だと。深い接触、言っておいてなんだが、深い接触ってなんだ。ですから、それはもう、その、まさかの、え。そういうことなんですか。なんかめっちゃ恥ずかしがってないか。深い接触ってのは、もしかして、そんな恥ずかしがるようなことなんだろうか。待って、この流れさ、あれだよ、まさきさんとかさ、ルリさんルートでも見た感じの流れだけどさ、これ、必要だからするみたいな、そういうあれですか。まさか、何か、エロいことをする必要があるのか。しませんよ、エロいことなんて。あ、しないの。あ、え、だって深い接触とか言ってものすっごく恥ずかしがってるから。深い接触というのは、その、うん、穴の奥とか、そういう物理的な深さのことではないですから。おセックスのことではないです。そこちゃんと発音するんだね。なるほど。
あ、ってことはどういうことだ？穴とか言うな。え、じゃあ、キスとか。あー、キスには弱いんだ。なんで？なんで？あ、その、例のね、その成功の方は普通に言ったのに。キスには反応するんだな。え、でも、そっか。どちらかというと、なんかその、天真爛漫で言うと、ルリさんというよりは、ルリさんのその、ね、例のあれというよりは、その、宇野花さんに近い感じだね。その、なんていうの？不運を吸い取るみたいな。まあ、ちょっと、あれはまあ、また別だけど。え？ってことなんだな、つまりは。キス。その一言に秋月さんの顔が火を吹いたように赤くなった。予想外の反応に思わず俺の思考も停止する。彼女の好調が伝染したみたいに顔が赤くなるのが分かった。マジか。秋月さんの反応にこちらも戸惑ってしまうだろうな。けど高峰さんは経験ってありますか？おお、あると思うか？じゃあ、その、初めてが私だと、問題ってありますか？あるわけないじゃないですか。何を言っているんですか？問題は、ないな。うん、ない。ないですね。こんなきっぱり言うのもなんか気持ち悪いと思うんだけど。しなくちゃならないんだよな。必要なことなんだよな。はい。必要なことですね。いやでもなんか新鮮だな。こうキスが必要ってなって、まあ宇野花さんは逆にこうなんていうの、向こうからグイグイ来たけど、今回カンナさんがちょっとウブな感じというか、そういうパターンなんだな。なら仕方ないよな。そうですよね。仕方ないですよね。それで具体的にはどうすれば？そうですね。ではさすがに恥ずかしいので目を閉じてください。え、これさ、マウス・トゥ・マウスなの？ああ、わかった。身を委ねるように目を閉じる。まあでもこんだけ緊張してるってことはそうなんだろうな。キス、これから俺はついにファーストキスをしてしまうのか。それを思うと鼓動が早く大きくなっていく。ではその、お、失礼しますね。オンリーユーだって。恥ずかしそうな声でそっと告げられると、同時に俺の頬に温かくて柔らかな何かが触れた。思わず体を震わせてしまったが、それは不安になるようなものじゃなかった。手だ。秋月さんの温かくて柔らかい手のひら。頬を撫でるように滑り、そのまま首筋や耳に指先が触れる。エッチーな、なんか、なんでその頬だけじゃなくて、なんかいろんなところ触んの？目を閉じているからだろうか。その手の感触に俺の意識が集中してしまう。くすぐったいような、気持ちいいような。さらに鼓動が大きくなってしまう。俺の目の前に秋月さんの顔がある。見えなくても感じられる。秋月さんの呼吸音、どこか甘い香り。やばい、心臓が張り裂けても不思議じゃないくらいバクバクいってる。逃げ出したくなるような緊張をこらえていると、ついにそのぬくもりが触れた。お、コツン。あ、硬い。唇って意外と骨みたいに硬いんだ。いや違うだろ、多分それ違うと思うぞ。ん？なわけあるかい。何これ、おでこ？おでこですか、これは。期待とは違う感触に思わず俺は目を開けた。これ何やってんの？予想通り秋月さんの顔は目の前にあった。そして触れ合っているのは唇じゃなくて、おでこだ。秋月さんは自分のおでこを俺のおでこにくっつけていた。横から見たら多分、親が子供の熱を測っているように見えるだろう。何、これをキスって言ってんの？これ、カンナさん。嘘でしょ？まさか、キスって知らないとかじゃないよね。でもさすがにないよな、それはな。どうして目を開
開けるんですか？閉じてるようにお願いしたのに。あーなるほどね。そっか。おでこぶつけてちょっとあのなんていうの、デモンストレーションしてたみたいな。なあ、必要なのはキスじゃなかったのか。そうですよ。だからこうしてキスをしてるんじゃないですか。え、これ本当にこのおでこをぶつけるのキスだと思ってる？これカノさん、え、本当に、え、嘘でしょ。おでことおでこのキス。おう、詐欺だ。詐欺って何ですか。恥ずかしいのを我慢してるのに。でもこういうのも恥ずかしいんだな、カンナさん。なんか意外。なんか人の恋路にはさ、すげえグイグイ来るのに。ご存じないかもしれないが、キスってのは普通口を使ってするもんだぞ。存じてます。それくらい。存じてんのね。存じた上でね。でも、男女が顔をくっつけ合って、互いの一部を触れ合わせてるんですよ。こんなのもはやキスと変わりません。そうなんだな。なんかそのカンナさんの基準がいまいち、まださ、そのいろんなルート見てるけどわかんないっていうね。ここまで来てもそれはいくらなんでも妄想がたくましすぎるだろ。粘膜接触しちゃうキスなんてできるわけないじゃないですか。マジか。そんなハードル高かったのか。そういうのは恋人同士で行うものですし。ああ、口と口でキスした先にはもうセックスしかなくって。なんかあれだな、あのメイさんルートの女子会のカンナさんを思い出すな。なんかこういう感覚、こういう価値観で語ってたんだね、向こうのカンナさんは。いや、どうなのか分かんないけど。つまり粘膜接触のキスはセックスの前期と変わらないのです。ああ、いや、もうセックスと同義と言っても過言ではないと思いませんか。いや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 、それはないんじゃないかな。そしてこの顔好き。この顔いいな。この一枚絵も絶対あれだわ、もう今日のサムネだわ。過言だよ。ドキドキして損した。緊張していた分一気に力が抜けてしまったと思ったけど、顔つけな、おい。まさにまつげの本数すら数えられそうな距離。そしてまた BGM 変わるという。こうしてみるとやっぱり目が大きくて、まつげも長くて、肌もきめ細かくって美しい。ものすごく魅力的だ。この距離で見つめ合うとか、なんか普通に恥ずかしい。秋月さんがキスと言いたくなるのもちょっぴり納得できた。キス、少し視線を下げるだけでプルンとみずみずしい唇が目に入る。健康的な唇はとても柔らかそうで、まるで磁石みたいに俺を引きつけようとする。この唇に俺の唇を重ねるキスって一体どんな感じなんだろう。ああ、もうそうなっちゃいます。行くしかないだろ。これタイムですか。これ今は顎を引いているけど、頭を上げたらこの感触を味わうことができるんだよな。不可抗力みたいな。あんま変なこと考えるんじゃないぞ。キスしたらどうなるんだろう。いたずら心かが、鎌首をもたげ始めるが、ちょっと待ってごめんね。ちょっと難しいな、いきなり漢字が。いや、恥ずかしい。いや、まずい。それはまずいだろ。うっかりキスなんてするわけにはいかん。破裂しそうなほどバクバク跳ねる心臓を抑え込むように必死に体を硬直させた。それで結局のところ俺の魂はどうなんだ。衰弱してるのか。そうですね。懸念した通り衰弱をしちゃっているみたいです。マジ？なら、この不調は。弱っている魂にエネルギーを送れば、魂も体調も元に戻るはずです。ああ、でもなんかこの距離のこのカンナさんの顔結構好きかもしれない。こっちの方が好きかもしれないね、俺。なんだろう。ちょっとこう、幼馴染み感を感じる。大丈夫みたいな感じ。もう少しだけ、じっとしておいてくださいね。秋月さんはそう言って静かに目を閉じた。すると、お、ん？なんか体が温かい。恥ずかしいから体温が上がっているとかではない。
触れ合うおでこから秋月さんのぬくもりが広がってくるみたいだ。今注いでいるんですが、どうですか？気分が悪くなったとかそういうことはありませんか？平気だ。むしろちょっと心地いいくらいかも。回復の傾向だと思います。よかった。続けますね。秋月さんの言葉に従い、そのぬくもりを受け入れる。あ、でも本当になんかこういうところは、まあ直接的なキスじゃないけど、唇のね。なんか、姫さんルートっぽいね。まあ、姫さんルートというか、姫さんっぽいね。なんか、自分が、だんだん小さい子供みたいに思えてきた。と言っても、むしろ俺が母さんを看病することの方が多かったから、そういう思い出はないんだが。赤ん坊の頃とかには母さんもこういうことをしてくれたのかな。終わりましたけど、調子はどうでしょうか？ああ、体調は戻りそうな気がする。よかった。頑張ってキスをした甲斐がありました。あれをキスと呼ぶのは納得しかねるが。とにかくありがとうな。楽になった。これも全部秋月さんのおかげだ。なんか体が温かい。魂は回復したはずですが、すでに体に与えてしまった影響をなかったことにはできません。ですから念のためこの後もゆっくり休んでください。いいですね。ああ、分かってる。さっきのキスで興奮したからってエッチな妄想とかオナニーとかしないでおとなしく寝てくださいよ。そういう単語はさ、もうポンポン言うんだね。ポンポン言うけど実際にキスとかって言い始めるとダメなんだろう。面白いな、本当に。もうまさにエロナですね。まさにね。分かってるからオナに言うな。明日からまた働けるようしっかり体調整えるよ。今日は来てくれてありがとう。助かった。はい、それではまた明日お店で会いましょうね。お大事に。秋月さんが出て行き、再び部屋の中が静寂に包まれた。一人きりに戻ったが、不思議と再び不安を感じるようなことはなかった。オムライス、うまかったな。純粋な美味しさってことなら、多少こじゃれた洋食店なんかで代金を払って食べる方が美味しいんだろうけど、なんか好きなんだよな、あの味。ほっとするというか、なんというか、心が温かくなる。そんな味だ。そしてキスといっても、おでことおでこをくっつけただけだが、あの時のぬくもりが今も残っているみたいで、心も体も温かくて心地いい。秋月さんのお見舞いはそんな気持ちにさせてくれた。その心地よさに身を委ねると自然とまぶたが重くなる。おー、でもよかったね。まあ胃袋も掴んでね、しっかり体調もな直して。抵抗することなく俺はベッドに横になって目を閉じた。昼間にあれだけ寝たにもかかわらず、自分でも驚くほどあっさりと眠りにつくことができた。お、アナザービュー。ただいま戻りました。おかえり。昴生先輩の様子どうでした？まあでもみんな気になってるよね。大丈夫そうでしたよ。食欲もありましたし、熱も平熱でした。そっか、よかった。のぞみさん、鍵ありがとうございました。いえいえ、昴生くんが休むぐらい体調を崩すなんてめったにないから、びっくりしましたよ。だよね。そうだよね。なんかああいうそのもうさ、もうキリキリさ働いててさ、めちゃめちゃこうポジティブになってたからね、昴生くんも。なんかああいう人がいきなり休むとすげえ心配になるよね。そうなの？見るからに健康そうでしょ。割とそのイメージまんまだよ。私が覚えてる限りでも軽い風邪以外に調子を崩したことないんじゃないかな。胃腸とかもかなり強いから。あ、まあでも魂は、まあ弱いというか、まあなんつったらいいのかな。まあちょっと童貞を叶えたいからさ、まあその世界を変ね、その奇跡を起こしちゃったけど、まあ、でも案外体丈夫なんだね。鬼のかくらんってやつ？冬ですからね。ちょっと油断しすぎたのかもしれませんね。明日にはきっといつも通りですよ。おお。さ、
安心したところで片付けを続けるぞ。はい。それで、うん、実際のところ高峰光成の様子はどうだったのだ。そうだね、ちょっと実際のところは聞いてみたいね。懸念した通り魂が衰弱をしていました、うん、処置はしてきたのだな。はい、もちろんです。衰弱した魂が元に戻るようちゃんと力を注いで、うん、力を注ぎ、うん、何何どういうこと。お注ぎ申しましたとも。どうしたどうしたんだのいきなりまあとりあえずちょっと登録しました。まあ登録しとくか。なんだその奇妙な物言いは。ちょっとよくわかんなかったけど。お気になさらず。そういえば力を注ぐためには肉体的接触が不可欠だったな。鋭いねさすが帝さん。まあそうですね。しかも手を握る程度ではなく、うん、もっと親密な触れ合いが。もうバレバレじゃん。めっちゃわかりやすいな、カンナさん。お前セックスでもしたのか高峰光成と。いいねミカドさん。ミカドさんのね、まあ中の人前その言いませんけど、いやその単語を口にするっていうのがなんかいいですね。似合いますね。なんかお前セックスでも してませんよ。突然何を言ってるんですか。お前の態度が変だったからな。もしやと。何ですか。もしや力を注ぐどころか、うん、逆に中に注がれたのではなんて考えていたんですか。うーん、登録しました。なかなかに面白い。卑猥ですよ帝さん。それはお前のおっさん臭い頭の中だ。式場淫乱死神娘。式場淫乱死神娘また長い二つ名みたいなの作りますね。変な呼び方しないでくれませんか。何かあったのだろ。自分のことになると思いっきり顔に出るからなお前は。別に、おでこをくっつけ合ったくらいです、うん、それでね、かなりこうドキドキしちゃってるっていう。うん、まあ、普通だな。最初は、親が子供の熱を測るようなものだと思って平気だったんですけど。なんか、その手のひらを触れるとか、なんかそういうのじゃダメなんだね。おでこ、トゥおでこみたいな感じなんだ。いざくっつけてみると、うん、急激に恥ずかしくなって、ものすっごく胸がドキドキして、自分でもわけのわからないことを口走ってセックスセックスって叫んでしまう始末でして。叫んではなかったけどね。まあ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 結構錯乱してたんだなって感じはしたね。それは本当にわけがわけはわかんないな。今までに経験したことないから、慣れないことをしたから。ああ、やっぱ慣れない。まあ今までなかったんだな、こういうの。だから思い出すだけでもドキドキしてくるんだ。ドキドキ。高峰さんと話すようになってからいっぱいドキドキしてきたかも。それだけじゃない。うん、何気ない話で盛り上がったり、スマホを買ってみんなで焼肉を食べて写真も撮った。あ、もうこの流れは。ドキドキするだけじゃなく、思い出すと顔がほころぶような楽しい思い出があるのが嬉しい。そんな思い出をもっと作りたいっていつから考えるようになったんだろう。それを考えた時、高峰さんも一緒にいる姿を自然と想像してしまうの。いやー、なんか察してるだろうなこれ帝さん。すみません、一人で考え事をしてしまって。とにかく高峰光成の魂が衰弱していた件は解決したんだな。はい、明日には元気になっていると思います。それでお前の方は。ああすまん、忘れてくれなんだ。とにかく高峰光成が明日また元気に働いたとしても気を配ってやる。いやー、でもなんか今の帝さんの意味深な感じは、これ死神がそういう恋愛感情を持っちゃいけないみたいな流れなのかな。お前大丈夫かと。明
どうかしたか？いえ、何でも。明日、ちゃんと元気になった高峰さんと会いたいと思うのは変なことじゃないですよね。いや、なんだろうな、この感じ。はい。カフェステラと死神の蝶。ちょっと今回は早いけど、ここまでにしましょう。はい。ということで、おー、なんか、蝶が舞ってる。ん？なんだこれは。まあ、とりあえずじゃあ次回は、この謎のシーンから始まっていくんですが、なんだろうね、これね。はい。ということで。まあ、今回は、まあ、おでこトゥおでこがね、あったんですけど、いやー、やっぱいいですね。ああいう一枚絵似合うよね。胸のね、パイル枠の時もそうだったけど、ああいうこう、なんだろうな、おちゃらけた感じの表情もありながら、ちゃんと真剣に話してる表情もありながらみたいな。なんかそのギャップがまたね、いいんですけどね。はい。まあ、次回も、なんかそういうシーンがあるのかなっていう感じなんですが、まあ、でもどうなんだろうね。さっきも言ったんだけど、まあ、死神がそういう感情を持っちゃいけないのかとかいうね、部分に関しては、ちょっとまだまだ語られてないんでね。うん。なので、まあ、ちょっと前例としてはね、姫さんのその恋愛感情持っちゃいけませんっていうのがあったんで、まあ、死神もそういう感じなのかなっていうのは予想としてはあるんですけどね。はい。次回、まあ、そこら辺に関しては、そこも気にしながらね、見ていきたいなと思います。はい。ということで、じゃあ、以上です。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録の方もしよければよろしくお願いいたします。それでは、バイバイ、ありがとうね。